誰かが何とかしてくれるのは俺の仕事じゃないし、みたいな。結局仕事は最終的に個人戦じゃなくてチーム戦だと。もしそういうふうに考えてる社員がいたら、その人はプロじゃないですよ。こんにちは、もんじです。このチャンネルでは、14歳から働き、21歳で起業、これまでに300億円以上売り上げた経験で培った組織づくり、育成術などお話ししています。興味のある方だけ見ていただけると嬉しいです。はい、ということで本日もよろしくお願いいたします。本日のテーマが、新人がチームに入ってきた時の雰囲気の作り方、どのようにサポートしていけばいいかというところを本日は深掘っていただければと思っています。はい。そうですね。テーマとしては、拡大組織におけるチーム文化と育成意識の重要性、みたいなお話になるのかなと思いまして、お話しさせていただきます。成果を出すチームに共通する、当たり前の原則を大体忘れてるとか、理解してないみたいな、そういうの多いんじゃないかなと思うんですけど、よくあるある現象ですね。例えば新入社員とか、新しいメンバーがチームに加わった時に、こういうことって起こってませんみたいな。既存メンバー同士が固まっちゃって、別に意識しないんですよ。新人が入りにくい。結果阻害されてるんじゃないかと。新人が挨拶しても、なかなか会話が広がらなかったり、教えることが面倒だからと、管理者も微妙だし、現場のメンバーも微妙だし、誰かが誰かが何とかしてくれるのは俺の仕事じゃないし、みたいなですね。そんな感じって結構よくあると思うんですよ。黙ってるとこういうこと起きますよね。これね、完璧にね、チームは崩れますよ。まず大事なことはですね、なぜ、じゃあ新入社員、社員入れるのかと、人を入れるのかということですよね。あなたのチームにね、人が増えるっていうのは、ね、あなたの仕事が楽になるためでしょうかと。言えそうではありませんと。目的はただ一つですよね。チーム全体の成果をより上げるためですよ。人が増やすのはね、別に補充でも飾りでもなければ、戦略的な資源投入なので、なぜ人を入れるかみたいなのが抜けると、既存メンバーは教えるのが面倒だとか、新入社員からしたら居場所がないとかってなっちゃって、もう確定できないんですよね。だから意図的にやっぱりやんなきゃいけないんですよ。その前提として、管理職も理解しなければならない、メンバーにも理解させなければならないことは、結局仕事は最終的に個人戦じゃなくてチーム戦だと。どれだけ優秀な個人でもチームが負ければ意味がないんだと。サッカーでも野球でも自分が点を取ったから OK ではないように、チームが勝たなきゃいけないんですよ。それが目的ですよねと。チームが勝つために自分が頑張って点を取ると。そういうことですね。ビジネスも同じですよ。だから個人の成果とチームの成果では優先順位がチームの成果。この原則を忘れさせてはいけないです。ちゃんと常にこういう意識を持ってる。で、結果ね、チームの成果。さっきみたいに個人の成果よりもチームの成果ですよって言うと、いまいち浸透してないやつと、ねえ、ってなんでですかみたいな言う人もいると思うんですけど、はっきり言ってチームの成果は個人の評価としてブーメランで返ってきますよと。これを強く言えって言ってるんですよね。なるほど。チームの成果って巡り巡って自分の評価になるんですよ。いつも思うんですけど、例えばじゃあ仮にですよ、転職時の評価って何でされてるかってみんな勘違いしますよね、だよね。自分がいた会社の評価がすごく強いって言うんですよ。例えば自分が働いてた会社が働き始めた当初、誰も何も知らないような会社だったものが、例えばものすごい成長して、仮に上場でもして、みんなが知るような会社になったと。会社がそういう成果を出したから、あなたの職歴、キャリアの評価として上がってるんですよ。そこで働いてたんですか。転職市場の価値が上がるんですよ。僕らってそうやって見てますよ。どこで何やってたかと。どこでなんですよね。意外とこれ見られてますよと。学歴見られるのも同じことでしょ。慶応に通ってた自分がすごいのか。例えばね、東大に通ってた自分がすごいのかと。確かにすごいよと。すごいけど、東大がすごいからそう思われるっていうこともあるんですよ。必ずそれを認識してもらわなきゃいけないのは、チームの成果は個人の評価としてブーメランで返ってきますよ。個人の評価を上げるんだったらそれが一番早いですよって話です。早くて効果がありますよって話ですね。なんでチームが成長すれば、当然担当業務の幅も広がりますし、職も増えます、ポストも増えると思うんですね。個人への期待値も高まるし、結果として、巡り巡って報酬にも
ね、機械提供にも全て返ってくるんですよ。うーん。つまり、新入社員が育つかどうかって、チームの成果にものすごく影響があるわけで、新入社員が育つかどうかっていうのは他人事じゃないです。自分事なんですよ。でこれはちゃんと管理者も理解しなきゃいけないし、メンバーにも理解させなきゃいけないんですよ。なるほど。次のポイントはですね、育成は善意ではなくて当たり前の仕事なんだと。こういう意識を持たさないといけないんです。これもあるあるで、新入社員の面倒を見るの嫌だとか、だって面倒見なきゃいけなかったら自分の仕事が進まないとか、仕事が増えるとか、自分の数字にも影響出そうだから変わりたくないとか、あるあるですよね。確かに。もしそういうふうに考えてる社員がいたら、その人はプロじゃないですよね。チームで成果を出すってことは、後輩の成長にも責任を持つってことですし、さっき言った通りですけど、ね、チーム全体で成果を出すって必要なことですよ。だから部下とか後輩とか新人への関与っていうのは、やるかやらないかじゃなくて、やんなきゃいけないもの当たり前なんだと。当たり前。管理職としてはその文化を口酸っぱく伝えることがつどつど必要なんですよね。なるほど。そういうのやってないとおかしいことが起こりますよと。だから結局今言った、なぜ新入社員を入れるのか。仕事はね、個人戦じゃなくてチーム戦でやってますよ。チームの成果優先ですよ。チームの成果は個人評価としてブーメランで返ってきますよ。育成はね、誰かがやる仕事じゃなくてみんな仕事して当たり前。それも込みの仕事です。こういうことを常にやっぱり当たり前にこう認識させて当たり前にしておかないとおかしくなります。ね。だから短期成果にもちろん出さなきゃいけないんですよ。偏りすぎんなと。チームの未来作るのは育成なんですよ。だから目の前の数字ももちろん大事ですけど、数年先の勝ち筋、同時に見ろよと。なるほど。だから短期的に重視すべきことも長期的に育てるべきことも両方も当たり前の仕事なんだとしても、今が良ければいいだけじゃないからね。本当にずっと言っとかないとダメです。とにかく短期的に重視することを長期的に育てるべきこと、どちらもかけちゃいけないですよと。だけど、最終的に時間軸が長く見たら、組織を伸ばすのは育成ですよ。短期の成果は今日の数字を作るわけで、育成は明日、未来の数字を作るわけですと。本気で成果を最大化したいんだったら、病院で走らないといけないですよね。でもっと言うなら、プライオリティ本来は長期の方ですよ。だから、社員にも僕はこういうんですよね。育てると自分の数字が落ちるかもしれないとか、教えるのが面倒だ、時間がない、余裕がないと。それらは全て自分目線、短期目線。でもあなたが仮に新人だったら、そうやって放置されたらどう思うと。多分3ヶ月後には伸び悩んで、下手したら6ヶ月後にはやめて、1年後には人手不足としてブーメランで帰ってきます。あなただけいいんだったら、その時にあなたはね、会社辞めればいいかもしれないけど、ちゃんと会社のこととかチームのこと考えるんだったら、やんなきゃいけない仕事ですよね。当たり前に。育成も成果ですよ。管理職としても、まず自分のその短期的な成果を出すっていうことに頑張るかもしれないですけど、長期的に成果を出すって言ったら、やっぱり一番の何回も言いますけど、やるべきことは育成なんですよね。やっぱ育成できるやつが最終的には強いですよ。もちろん成果を出す。そして育成もする。育成するってことは成果も出せる人を育てるってことだから。だから短期的には育成ってすぐ目の前の結果に現れないかもしれないけど、長期的に見たらこれが一番強いですよ。そうやって育成ができるようになったら、どんな新人であって、一定育成ができて、どんどん一人前、プロを生み出していけるんだったら、すごい循環が生まれますよね。そういう、もっと言うと文化になったら、下手したら今の10倍、100倍の成果を将来的に返してくれるわけですよ。なるほど。あなたが今ちょっと勝ちたいのか、3年後、5年後、10年後、めちゃめちゃくちゃ勝ちたいのはどっち？長期で考えた育成の成果っていうのは、勝ち筋の拡張と再現性じゃないですか。だからあなたが本気でチームを強くしたいなら、育成に時間をかけたりとか、思考をかけられる人間が、ある意味最も優秀な管理職であることは間違いないってなるわけですよね。なので、やっぱチームの文化は意図して作りましょうと。成長する組織において、自然にいい雰囲気なんか絶対に生まれないから、まとめますけど、なぜ人を入れるのか。個人の成果よりもチームの成果の方がプライオリティ高いよと。チームの成果は個人の評価としてブーメランで返ってきますよ。育成っていうのは仕事として当たり前にやるべきことですよと。
この4つをですね、マネージャーもちゃんと認識をして実践して、さらにメンバーにそういうのもちゃんと伝えていく。そういうことが本当に必要なことであって、それができればチームとしてはめちゃめちゃ素晴らしいチームになります。成果も当然出るし、それは短期的にも長期的にもですね。はい。なるほど。はい、だから新入社員が入ってきた時こそ、チームの姿勢とか価値観とか文化が問われているみたいなことも認識しておけばいいかもしれません。ありがとうございます。本日は拡大組織におけるチーム文化と育成意識の重要性というテーマでお話をさせていただきました。少しでも気づき、学びがある方がいたら嬉しい限りです。ありがとうございました。